はい、じゃあよろしくお願いします。今回は高校数学数2の不等式の証明丸2をお送りします。で、前回からね、不等式の証明が始まって、これで2本目で、今回は1問だけですね。ここに載ってる1問だけをやっていきますので、できそうな子はぜひ動画を止めてやってみてください。で、確認してもらって、ちょっとね、難しいなと思う子は今からね、この問題説明していきますんで、聞いてもらえたらと思います。いいかな。じゃあ早速ね、この問題やっていきますので、どうぞよろしくお願いします。よし、じゃあ行きましょう。で、まあタイトルにあるように不等式の証明なので、まず A 大なり0 B 大なり0、つまり A と B は正です。これ両方とも正の時に、ルート 4A プラス 9B 小なり2ルート A プラス3ルート B、 これを証明しに行きます。で、前回から不等式の証明始まって、前回もやったでしょ？で、不等式の証明やった時に、大きい方から小さい方を引いて基本的にやっていこうっていうのを話しました。だから、今回もそれに当てはめると、今回小なり、こっちに口が開いてるんで、こっちの方が大きいでしょ？右辺の方が。つまり、右辺、引く、左辺をやっていけばいいと。それが本当はセオリーなの。で、それをやっていくべきなんですが、これですね、まあ、前回と違ってルートが入ってる。で、ルートが入ってる時に、これ引く、これをやってもね、その後何も計算ができないんだよ。だから、ルートが入っているときは、まず、いきますよ。まあね、右辺のが大きいんで、右辺から左辺を引くのは変わらないんだけど、右辺の2乗、引く、左辺の2乗と、こうやってスタートしてください。ただの右辺引く左辺ではなくて、2乗するんです、両方とも。いい？で、そうすると、まあ、ちゃんと書こうか。右辺の2乗なので、2ルート A、プラス3ルート B の2乗、マイナス、で、こうだから、ルート 4A、プラス 9B の2乗と。まあ、こうなるよね。で、これを計算していく。で、まずこっちから行きましょう。これ普通に括弧のこの2乗なんで、公式通り行きましょう。ね。展開の公式使うと、こっちの2乗は 4A ね。で、これね、地味に間違える人が出てくるとこなんだけど、2ルート A、これ2乗すると、まず2にが4で4でいいじゃんか。で、ルート A の2乗なんだけど、ルートって2乗したらルートが外れるからね。だから A だよ。間違ってない。A の2乗ってする人結構出てくるので、いいかい？ルートは2乗で打ち消し合って消すだけだから。2乗は消えるからね。で、次には公式通り行くと、こことこことこの2をかけるってね、俺言いますけど、32が6で12か。で、ルート A とルート B かけるから、それはくっついて、ルート AB になります。で、あと右側、これの2乗だから、サザンがく、こっちもルート B を2乗するんで、B だけ出てきます。これがまず左の括弧。で、右の括弧は、ルート、いい、大きなルートの2乗になってるから、この2乗の効果でルートが消えるだけです。つまり、マイナス、ルートが消えて中身が出てくる。こうやってね、4A プラス 9B と。こうなります。で、あとこれを計算していくと、4A と 9B 消えるんだよね、綺麗に。だから、12ルート AB となります。で、今、これがね、計算してイコールがないから、大なり0がつけたいの。これが、正って分かればいい。で、これは正かどうかっていうのは正なんです。結論から言うと。で、なんで正かっていうと、まあ、ちゃんと書くとね、A、大なり0、B、大なり0、これね、最初に書いてあった。これより、12ルート AB は正になります。なぜなら、A と B が両方正なんです。正同士書けたら正でしょ？ AB って書けたもの。だから、12ルート正のものだったら当然正になります。ね。で、0になることはないからね、今。だから正って分かりました。つまり、これが分かったので、右辺の2乗の方が左辺の2乗より大きいってことが分かった。で、ちょっとこれに合わせたいので、左辺の2乗先に書きますよ。4A プラス 9B。これの2乗、左辺のね、2乗と右辺の2乗、これを比べたときにこっちの方が大きいことが分かったんです。
右辺の2乗から引いてるからね、正だったんでこっちの方が大きいよって。ただし前回と違くてちゃんと2乗をつける。まだここでは2乗を比べただけなんで。でこの後にこの2乗を外しに行きます。いい、結論これだから2乗外しとかないと、これ、ま、丸じゃないからね、ここまでだと。でどう外すかっていうと、これは2乗と2乗を比べてるとき2乗の中身です、まあ、カッコの中身だね、このルートのやつとこの中が両方正ってことを書けば OK です。で今書き方としてはその中身ね、ルート 4a プラス 9b、 これは正だし、右の括弧の中身2ルート3 2ルート3って書いてたね、ごめんね、これ多分早々に気づいてる子たくさんいたんだけど失礼しました。2ルート a だよね、 a だね、ごめんごめん。2ルート a プラス3ルート b、 これも正よりこの2乗を外すことができます。ルート 4a プラス 9b、 2乗が外れて小なり2ルート a プラス3ルート b と。ギリ入った？あ、ギリでもなかったね。こんな感じで終了となります。いいかな。なんでこれ2乗外すときこれ書くか今から説明するんですけど、まず復習としてルートが出てきたら基本的に大きい方から小さい方を引くのは変わらないんですけれど、2乗でスタートします。で、出てきたものはまず正って言うね。まあ、その条件としては今回はこれだったけど、それは場合によって違う。で、正だったので、つまり2乗のものがまず成り立つことを書きます。2乗の状態でね。で、そっから2乗の中身、括弧の中身だね。それが両方正だから2乗を外した結論に至るよと。こういった流れになる。で、さっきも言ったように、なんでね、こう中身が正を書く必要があるかっていうと、例えばですけど、右の方が大きいからこうしようか。はい、2と3比べました。当然3の方がでかいよね。もう舐めるなって話ですね。3の方が大きいと。で、例えばこれを2乗したら、当然4と9、ね、2にが4、3なんが9なんで、9の方が大きくなる。このね、向きは変わらないでしょ。けれど、これ4と9が成り立つからって、絶対こうなるかって言ったらこうじゃないんだよね。なぜならもしここにマイナスをつけられたら、2乗したらさ22が4で4でしょ、マイナス3も2乗したら9なんでこうなるんだけど、戻した時にもしこっちにマイナスがくっついたらこれ向き逆になるからね。いい？でさっきもこの状態はまず2乗したものが右が大きいってなってる。で中身が正じゃなかったら向きが変わることがあるんです。片方にもしマイナスがついたらね。でも中身が両方プラス正ってことが分かれば絶対に向きは変わりません。2乗を戻したとしても。だから書かなきゃいけない。で今 A と B が両方正なんだよ。だからここに正、ここに正を入れたら正のもの足す正のものだから当然プラスなんだよね。中身がマイナス出てきてないからさ。でこっちも2ルート A、 これは正です。で3ルート B も正、正のもの足す正のもの足したら絶対にプラスになるじゃんか。だから両方正だよ、だから2乗外しましたよという流れになるので、ぜひねこのルートのパターンも覚えておいてください。じゃあ今回は高校数学数2の不等式の証明丸2をお送りしました。今回もねここまで見ていただいて本当にありがとうございました。で次回まだ続きますので、もしよかったらねそっちの方も見てみてください。じゃあ今回はこれで終わります。以上です。ありがとうございました。